おはようございます。おはようございます。おはようございます。元気がねえから何回でも言い直して。おはようございます。おはようございます。じゃないやろ。はい、おはようございます。うるさいです。本日はですね、はい、ちょっとね、なんか多職務ってすごい、まあ、技術、整の技術の一つなんですけど、はい、まあうちのレジェンドさんがちょっと現場でもうぼちぼち完成ということで、はい、現場に来ております。はい、早速さあどうぞ。打ち合わせ中だから。打ち合わせ中。モリモリじゃないですか。やらせっぽいところがありますけど。やらせか半端ない。早速ですけど、はい、レジェンドさん、まあ、どこまで行ったんですか。もう完成？もうほぼ終わりです。うわあ。わあ、ちょっと早速ちょっと見ておこうか先に。これだけ塗り分けるところだな。そうです。最初これ一発入れておいて色を。うん、一発二発ですね。あ、二発入れて。で中塗りは塗りで二回ここまで全部塗って。うん、でこの、まあ、ここのお家だとオレンジ、うん、出っ張ってる方の家を、うん、出っ張りだけ触れるように繊細に最後4回目塗って仕上がるって感じ。すごい、本当にすごいと思う。簡単にピーって塗れるような気がするけど、こういうところでローラーってクッと入るじゃん絶対。だからアウトだもんね。はい、こうだってまあローラーだもん、ね、単純にこういうもんでしょ、こういうもんが塗ってるで、これだってクッってなったら終わりなわけじゃん。だって終わりだもんね。でこのネジなんかこれも入っちゃうでしょ。ネジはラカテパルジ。あ？ラカテパルジ。あ、もうテープ全部貼ってるんだ。こうやって先に貼ってる。ああ、全部貼ってんだ。でかぶせちょっとかぶせ銀で、これちょうど玄関先のとこじゃない？ここじゃない？高すぎてもここが色入らんくなっちゃうから、なんて言うんだろうね。あと角度とか。本当苦戦しますよね最初。苦戦します。これもだって俺今日現場行った時にちょっと顔が暗かったもん。この間もちょっと噂になってるしね、YouTube。なんかお前もなんかもう なんか泣いてたらしいじゃん。全然やめたいぐらいだ。なんか横になったらしいじゃん。こんだっけ。なんかその噂を聞いてる。噂が噂を呼んでるけど。なんかローラーとか違うんですか。ローラーはちょっと見てみたいな。絨毯みたいな。これちょっと普通のローラーもいいですか。普通これ何、ちょっと出していいですか。これ6インチ。これで13ミリ。13ミリってこのモコモコが13ミリあるってことだよね。はい、でこれが2ミリです。浜田さんがこれ昔の地下鉄の、これ椅子みたいです。おお電車。今のあれじゃないですか、近鉄とかの、ね、ちょっと昔のね、ね、昭和の喫茶店みたいなね、名鉄みたいな、名鉄の駅にある、うん、あるある駅のなんかちょっとレンガ調の喫茶店ね。確かにベルベットみたいなやつ。あ、そうでも、まあ、もうコメダも行ってまだこんな感じじゃない。掘り下げる、どんどん掘り下げる。コメダだよ。コメダもこれブレオも掴んじゃん、これだけね。何回もこうつけて、そうそうそう、単純に薄すぎてもダメなんですよ。ダメだよね、これだけ。だってもう含まんようにしとるからな。いや単純に薄いもので転がしゃいいって一般の人は思うけど、そんな甘い世界じゃない。そんな甘い。だってこれに塗料を均一につけなきゃいけない。でこれって含むからこうやって横に流れてったりいろいろね、ジョボってつけてぐちゅぐちゅってやったら配れるじゃん。だけどこれってここに均一に回すってできる。つけすぎもダメだし、うん、どれでつけるんですか。普通ちょんとつけて、もう壁かなんかつかんのかね。ネットを、あ、ネットを使って、あ、しごいてた。一回もうドボンとつける。ドボンとはつけないです。つけるんじゃない。ちょんとつけて、またしごいて、網でしごいて、で要はつける作業もすごい大変で、でこの肉がそんだけ油がね、塗料がついてないから、もうちょろっとしか塗れないじゃん。何回もで最後やめたいっていう。もう寄せとか結論今振り返ればそこは俺は通ってかよ、通ってくよ。ギリギリでしたね。素通りはしてかよ。使っちゃうよって使っちゃうよ。だけどこれあの俺さ、ちらっとまあさ、まあこのまあ出産がどれぐらい呼び出してるかっていうと、まああんまりね、金額のこと、出産の契約の金額のことってあんまり言えんけど、やっぱ30、40万ぐらい呼び出してると思う。普通のと比べてって感じですか。フッ素です。やっぱり職人さんが、うちの職人こんだけの技術持ってて、うんうん、こういう人がいて、うんうん、こういう仕事やってますっていうのを伝えるのも営業の仕事なんですよ。うんうんうん、なんで安い高いとかではなくて、まずうちの品質ってこういうものですって、うん、そこを伝えることを一生懸命やってれば、うん、おのずと結果はついてくると思うんですよ、営業って。うんうんうん、仕事がね、最初お客さんが高いなって思っても、うん、
っちの職人ってこういう仕事してますってきちっと説明して、うん、商談の時に、うん、でそこでやっぱあそうあいいかなって思ってもらって実際購入してお客さんも満足してもらったら、うん、もう何て言うかその値段の話じゃなくなってくんかなって、うん、でも営業の時点でどんだけ行ってもやっぱよそのみんないいこと言うわけだから、うん、そうそうそう、だからそのお客さんにしてみればどの会社を選ぶのかが難しいだと思うんだよね。そうそう、そこが難しいよね。やっぱり本当にさ、綺麗にやりますって言っても見た感じ、うん、ああやって思う。そうそう、みんな生きるからね。あと水星やと、あ、そう、水星優勢もあって、あ、一応ちょっとこれ視聴者の人、あの、まあ、塗装屋さん、まあ、賛否両論あるもんで、俺はまあそれが一概にいいか分かんない。うちのこだわりは油性を使うんですよね、うん、まあ、大変だけどやっぱり油性の方が持ちがいいでしょって絶対的にね、うん、同じ金額だったら、まあ、もちろん水性でいいものも今すごい出てきてるから一概にいいんだけど、塗料メーカーが見とるとそんなことないっていうの水性でいい塗料もあるけど、そうそう、あくまでうちの意見だしじゃあなんで塗装屋がみんな水性出すのっていうのは、まあ、まずローラーとかも水で扱えるし、こんなもんだってローラーとか全部油性だったらパーだもんね。だけど水性なんか、まあ、言い方がいいけどハゲとかも楽だしね、取り扱いが。ハゲか、ハゲって聞こえた、聞こえましたよね今ちょっと若干。いいこと言ってる。浜野さんもハゲって聞こえてる。聞こえてないですよね。いや聞こえました。今一瞬だったもん。ピコハンどこ行った、ピコハン自分どこ行ったの。ピコハンどこ行った、どこ行ったの。話しとったけどいいとこで持ってないよ。急になんかえハゲとかね。聞こえましたよね今。ボケてきたと思って。なんかでも手間も大変でしょ。大変です。養生とかもそうだよね。要は紙テープも剥がすでしょ。そうそうそう、これも一つだよな。あの窓とかこういうところに一回なんか剥がすかあるんですか。ちょっと説明したポジションしてここで養生水性バージョンと油性バージョンの、普通油性だと今うちのやり方っていうのは、うん、こうして一回こう紙テープを全部貼るんだよね。でここにそのマスカーっていうのありますよ。テープもめっちゃ種類あるんですよ、ね、これ粘着力とか幅と、うん、本当すごい。粘着力一つでも全部違う。あ、そういうビニールがついたやつ、ね、こうこうでこうこのこのこの1ミリぐらい離すの。なんでわざわざこの紙テープを一日下に貼るんですか。ここは刺したとしたら、うん、この塗った時に、うん、サッシのあのラインが綺麗に出るような。雑誌のラインが綺麗に出る。これは結局ガムテープ質なので目が粗いんだよね、はいはい、塗料がくぐっちゃうんだよね。直接だとやっぱピリピリってなっちゃう。そうだよね。だけどこれ水性だともうこれ直接でもいけるんですよね、はい、今こんな感じだね。もうこれ水性だとこれ紙テープ反応なわけよ。水性バージョンはこういう感じ。そうそう、一重。それはなんで水性だったら紙テープは貼らんでいいんですか。水性はそこまであの塗料が強くないもんね、はい、もうない浸透力がないんだよね、うん、そうだ。しかもこの壁だもんで、ね、めちゃくちゃ大変だよ。ボコボコしてるもんね。そこも全部あるんだもんね。こんなまっすぐないもんな、うん、これが主流だとしたら、うん、ここがこうなんかこういう感じで主流。あ、どういうことですか。これが刺したとしたら、うん、ダブルトーンの時はまたこの主流。あ、そうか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 、そうか、あ、そうか。むしろここのメチが出ちゃうんだよね、はい、さっきのやつね、はい、あ、全部あった。へえ、そう全面全面です。やば、何回養生するのっていうぐらい養生してる。すごい。あ、そういうこと。確かに大きいよ。30万40万出すと大きいけど、これだけの。ああ、クイズすごい。最後に、まあ俺もこれね、やっぱ聞きづらいことだけど通ってはどうなのかな。んなんかいろいろあったみたいなので、いろいろ聞こうかな、その話を。なんだ、なんだ、通れも通れ、なんだ、なんとか。ん？なんとか、通っては通れ道みたいな、なんかあるじゃん。避けては通れ道。あ、避けては通れ道。俺、お前と変わらん、わたい。避けては通れ道だね。俺もうね、まあ、聞きづらい。お前もすぐ泣き出すし、聞きづらい。何があったんですか？いろいろ、噂としては、ちらっと聞いてますけど。レジェンド、レジェンド。何もないですよ。あ、そうなの。なんか、まあ、抜けようかなみたいな。抜け、そこまで考えてないですね。あ、そうなんだ、はい、話が大きくなってった、はい、野球で例えると、あ、野球で例えると FA 権取ったとするじゃないですか。 FA 権、はい、FA じゃない、俺野球も知らんない。ファイナルファンタジー、フリーエージェントで、うん、よその球団へ行ける権利があるじゃないですか、うん、それで
よその話も聞きたいなっていう、うん、そういうみんなが思うわけじゃないですか、うん、ああみんながね、うちに所属しとる職人が、はい、まあよそからも声かかるしね、どこの球団を選ぶのかみたいな、うん、でそれでいろいろちょこちょこ話が来とって、はい、うん、でまあちょっと、まあ、悩んだ時期があると、まあ、嫁とも相談して、うんうん、もうどうしようかなっていう、うん、まあちょっとこういう声単価はいいとこがある、ある、あ単価ね、金の話が大好きでもそれは多分、うん、仕事がずっと続かんなっていう話で、あ、まあ結局毎日続かんと、はい、1件や、ね、1件はいいけど単発では次はもう空いちゃったりとか、うん、でやっぱりここ来てもう6年ぐらいになるんですかね、うん、もう結構なるよね、まあ、そうすもうずっと切れずに仕事をいただいてるんで、うん、まあ、そっちの方がいいんじゃないのっていう話になって、これでも本音聞いてるうちの人間も見てると思うので、聞いたやつは聞いてる、技術が高いもんね、やっぱそれはもちろんね、第一優先に入ってるし、優先的に組むっていうのもありますね、うん、比較したら金額だけですよ、その営業となんか別にまあ腹立つまでなくても、いや僕嫌いな人いないですもん、悪口言われるぐらいが腹だし、男も女もね、それは営業マンなので一生懸命やっとりゃぶつからない、俺はぶつかってほしいんですよ、社員同士みんな、だから言いたいこと言った方がより良くなっていくから、でもなんかお互いに黙っとってはいかんから、うん、職人にも希望は言わなあかんし、俺らももっともっと伸ばしていかなあかん、俺は平気で言うじゃん、なんかあるんですか、他になんか、なんかこういうふうにしてほしいなとか、ちょっと段取りが悪いなとか、まあ、このカメラの力を借りて今までやってきた中では別にそんな不満はないですよ、あ、ないないですよ、あ、でも言いたいことはあると、言ったことはあんまないですよ本当も単純に金額だけみたいな、そうですね、それで比較しただけです、あ、ちょっとで、よそ行くとまたこの今まで築いてきたこの関係の、うん、構築してた感じじゃないですか、あ、それもまた面倒くさいなって話だ、FA 権を断ったんだ、FA 残留です、FA 残留詳しいじゃないけど、FA 残留、まあそうだね、まあうち俺困るもんね、レジェンド YouTube 出てくれんと、ここは何を、なんかへこんどったらしいじゃん。いや、まあでも浜野さんが、うん、そのちょっとよそになびいてるって話も、うん、まず知らないってことに、うん、自分はその職人さんのことを考えて、うんうん、なるべく寄り添ってやっていきたいって思ってたんですけど、うんうん、それが思ってる以上にできてなかったのかなって、うんうん、あの動画見て思いました、うん、だからそれできてないなって思うのは例えばどういうところが、まあ、その人気の話が合わんよとか、うん、縦の方がいいよってその例えば話が出ちゃうとか、あ、縦、まあ、まあ金額の話か、金額の話もうだし、やめようかなって考えてるとか、うん、まあ、せめてやっぱ相談してもらえるぐらいの関係にも慣れてなかったんだなっていうのもショックでしたし、それだけのことは自分の中ではやってったのか、なんかこれでもちょっと別の件で相談したじゃん。だからあれ同じことかなと思ったんだよね。管理に任せっきりに今なっちゃってる。ああ、まあその自分個人的な、そうだよね。その店舗全体を見れてないっていうのも、うんうん。ちょっとリンクしちゃったところ。多分俺も全部あれが繋がってんだよ。まあ今日はね、お前ゴールで、まあそこは触れんとこうかなと思ったけど、なんか心配になってお母さんから電話かかってきたんだよ。お母さんが電話かかってきたのは、なんか噂によると。あの動画見て、なんかあれって本社の営業お茶子じゃないの、あんたじゃないの、あんなことだったらえー、みたいなめちゃくちゃ悪口言われてるやんみたいなお母さんに言われて、私その夜そう頭ぐるぐるしてお母さんにも心配させちゃったしって、朝4時ぐらいまで寝れんくなった、ひどい社長だな本当に本当に、まあでも自分の行動だなって、それが成長だよね。まあこの間もちょうど2人で話して泣いたんですよ、二人じゃないとみんな、ね、会議中に職人会議やってもみんな集まると誰も喋らんが、そうそうそう、なもんで1対1で喋った方がそう、本当にそう、あの本音を言うと思うよ、うん、そうだよね。なんかもうあの動画見て、私結構職人さんに手間合ってましたかって聞くんですよ、うん、昔全然合わんって言われた過去があるんで、うん、1、2年目とかで、うん、でももうそれ10回7回とかじゃなくて、うん、10回に10回全部聞くかなと思って、うん、いや俺はね違うと思ってんの、じゃあ金額じゃないと思ってんの、あ、いや例えばその信頼関係があったら結局俺従業員雇うのもそうだと思うんだわ、お客さんもそうだと思うんだわ、じゃあ給料いっぱい払ったらみんないっぱい働くかって違うじゃん、確かに、だからその上げろって言っとるとか下げろって言っとるわけじゃない、もっともっとなんか人間関係作ったらっていうのがすごい大切にされてないなっていうのを感じてるんじゃない、うん、職人たちがそこすごい大事じゃない、営業でもそうじゃない、俺だってお前のボロンカスにいいじゃん、うん、だけどなんか大切にしてるじゃん、そうなんです
感じられてなかった。ボロカス言われてるだけだと思う。感じられてなかったじゃないですか。あ、思うだろ。俺もお前にもボロカス言うじゃん。はい。でも大切にされとるなって感じるだろ。まあそれは大切っていうか、ミューのこと好きなんだなって。素直素直。相当ミューのこと好きなんだなっていう。人間感情ね。あ、いいね、人間的に。人間的に。お前の人間性だから、お前、雑魚だぞ。一つだけ言ってたけど。そんなこと言うの、人の人生を。雑魚。雑魚が。あ、でも本当にね、これすごいことですよ。でもこれだけの職人さんがやっぱうちにこうやっておって、こうやって気持ちよくね、仕事も、いや、文句も何もないよって、ね、言ってくれるってことは、本当にありがたいことですよね。まあ、塗り替え道場も、こうやってね、また成長しながら、はい、こうやって若い子たちが成長して、てますんで、はい、また本当にね、こういう本当に希望があったら声をかけてください。まあ本当、まあ金額は張る、やっぱり余分にいただかなかな部分はあるから、やっぱ絶対的にその同じ値段では絶対難しいけど、一面だけとか玄関先だけとかね、うん、まあ、そういうのだけでも対応できるんで、ぜひ本当にこれだけのものをねやれる人ってなかなか少ないと思うんで、ぜひまた声かけてください。なんか営業動画みたいになっちゃいましたけど、ね、ぜひチャンネル登録いいねよろしく営業やよろしくお願いいたします。お願いします。せーの、またね。